デシコ科のシレネウスワンレイクという宿根草を2年前に買って、これと同じバスケットに入れて育ててたんですが、バスケットが朽ちてとうとう壊れてしまいました。手持ちの鉢に植え替えたんですけれども、シレネは枝が垂れ下がってお花をつけるので、何か吊り下げるようなものがないかホームセンターに見に行ったりもしたんですけれども、鉢の底のお水が流れる部分が空いているようなものがなかったので、自分で作ってみました。編んだりしないで100均のロープに結束バンドをつけるだけの簡単プラントハンガーです。